3シチューセットってもらっていいですか？はい。はい。とってもいいです。大丈夫です。小さくてちょうどいい。野菜持ってるんですね。あ、そうなんですか。はい、すごい。美味しかったです。どうも。あ、野菜ここですね。あ、気づかなかった。人参かわいい。人参今ね、この時期の人参ジュースにしても美味しい。冬はやっぱり根菜類なので。あ、そうなんですね。で、物は体を温めます。いろいろありがとうございます。はい、ありがとうございます。お疲れ様でした。